60、これ1956、あ、1956条15ね。はい。はい。こうでしょ。まず、上げます。上げました。下げます。下げます。閉じます。閉じました。入りました。はい、次もう一個入れます。はい、このタイヤはい、上げます。どうでしょうか。素晴らしい。早い。